スマホの使い方を教える人を育てる研修会がありました。その目的は何なのでしょうか。高齢者にスマートフォンの基礎知識を教える人を育成しようと、県が3年前から県内各地で開いています。デジタルを活用した便利なサービスっていうのが世の中にたくさん生まれてきてるんですけど、一方でそういったものにこうアクセスできない方っていうのもまた生まれてきてると。で、そこにケアするっていうのは行政として非常に重要な使命というふうに感じておりまして、教え合える体制づくりというのを目指して。日頃スマホ教室を開いているソフトバンクの社員が講師となり、教える時の心構えや、なるべく専門的な用語は使わず、分かりやすい言葉を使うことが大切と伝えました。そばに聞ける人がさいると安心しません？聞かれることも多かったので、こういうのを勉強してそういう方たちに、教えてあげたらなと。県内では去年までに85人がデジタル活用支援員となり、地域のスマホ教室などで高齢者に教えています。記者の深掘り、今日の取材は永田さんです。はい、今 VTR でご紹介したのは高齢者にスマホを教える人を育てるというものなんですが、こうした取り組みなぜ必要なんでしょうか。背景はですね、誰一人取り残されないデジタル社会。皆さんご存知の通り、国は日本全体でデジタル化を進めていまして、ここ数年でとても多くの行政手続きがオンライン化されました。つまり県はすべての県民がスマートフォンで行政手続きサービスを利用できるようにしたいというのが狙いなんです。私たちにとってはもうスマートフォン持っていて当たり前ですけれども、はい、まだ高齢の方はそんなに普及していないかなという実感もありますが。そうですね、はいはい。総務省がですね、全国でスマホやタブレット端末の利用状況を調べたところ、18歳から49歳までの人はよく利用している、時々利用しているという回答を合わせるとなんと 90% を超えていて、60代でも7割の方が利用しているんですね。ところが70歳以上になると半数以下なんです。いや、かなり差がありますよね。そうですね、すごい。はい、携帯電話自体が普及し始めてからですね、30年近く経っているんですが、スマホの普及はこの13年ほど、短いというのも理由の一つではあるんですが、タッチ操作ができない、用語が難しい、インターネットの接続方法がわからないといったことが高齢者がスマホを避ける理由のようなんです。はい、私の祖父母も言っていました。はい、そういう方多いかもしれませんね。そうですね。はい、ではこうした高齢者にはどのような教え方がいいんでしょうか。なるべく専門用語は使わず、簡単な言葉で、そして私たちが普段使っている用語も優しい言葉に言い換えます。例えば私たちよく使いますね、アプリ、はい、便利な道具、機能、ダウンロードは機能を追加する、そしてタップ、押すですけれども、下野さん、その押し方にも2通りありますよね。はい、そうですね、短く押すときと長く押すときと。はい、その短く押すのもね、もっと簡単に言いましょう。軽く触れるのっていうのは、赤ちゃんのほっぺを優しくちょこんと触れるように。長押しも何を操作するのかの違いはあるんですけれども、3秒以上押すのが長押しと、人によって感覚が違いますので、より具体的な説明をしてあげることが大切ということなんです。なるほど。はい、県の担当者はですね、高齢者にまずはスマホについて興味を持ってもらい、デジタルの便利なサービスを届けられるよう、いろいろな人と協力して進めていきたいと話しています。